部砂隠れやで。どこにおるかもうほとんどわかる。せやろこれ。これ白い砂やからなんかわかるけど、なんか自然の中で茶色の木の葉とかやったらもう分かれへん。何がした分からんねん。さっきはさっきで逃走劇繰り広げててんけど、すごいやろこれ。最近どんどんひどなってきてな、これが。ほんまにハリネズミはネズミ科じゃなくてモグラ科って言われるゆえんをそのまま表してるのがアシュラくんやわ。なんかあれやな、黒い部分がカラメルに見えてプリンみたいに見えてきた。美味しそう。すごいやろ。こんなの横から見たらほとんどわからんやん。今私は砂を結構こんもりと入れているので、人差し指で言うと結構入ってる。あ、びっくりした。最近だんだん分かってきて、もう一度かぶせると大抵2回目も潜っていることが分かりました。潜れてなかった。